はい、スイカの種ですね。こちら発芽してきました。前ですね、この横にあるものですね、こちら徒長してですね、発芽しましたよということで紹介したんですけれども、まだですね、こんな感じで葉っぱですね、開いてきて、一応ですね、成長しているっていう具合になってます。で、この2本ですね、こちらはですね、結構しっかりと育っていきそうで、普通にですね、育っていきそうな感じだったので、まずこの徒長した方ですね、またこういう風になるっていう心配があったので、下の方にですね、発芽して、ちょっとですね、こう伸びてきた段階ですぐですね、窓際、光の当たる場所ですね、太陽の光が当たる場所にまず移動してみました。で、水分の管理なんですけども、あんまりびしょびしょの状態にしておかないで、ちょっとずつ水やるようにして、それほどですね、こう、水たまり、湿ってるぐらいの感じ、びしょびしょの感じにしないようにちょっと注意してですね、やってました。そうするとですね、多分太陽に当たってたっていうのがいいと思うんですけれども、こんな感じでしっかりですね、この2本は育ってます。まあ、こっち側の方はですね、ちょっと細いのであれなんですけども、これがですね、メインに育っていけばですね、いいかなと思って今考えてますね。はい。ですので、ちょっとこれをもうちょっと大きくして、その後ですね、ある程度大きくなったら外の方にですね、植えてみたいなとは考えてます。はい。できるだけ大きくして、まあ、ちっちゃいスイカでもいいので、一玉だけですね、収穫できてれば嬉しいなという感じで考えてます。まあ、時期的にですね、ちょっと遅いので、そこまで収穫まで行くかどうかは分かりませんけれども、試しにですね、やってみようかなという感じですね。とりあえず、こんな感じでスイカの種ですね、やるときに、ちょっと発芽見えてきたらすぐですね、光の方にやるっていうのは多分いいと思うので、こんな感じで発芽させるとですね、しっかりですね、こう、徒長しないで、育ちそうなので、今回記録用に動画撮っておきました。